で、那覇大綱引きは戦前は旧6月の6月加七行事の一つとして行われていたようです。沖縄の綱引きはあの6月の綱と8月の綱があって、8月の綱、つまりこれは15夜の綱ですけど、糸満大綱引きはこれになるんですね。で、那覇は6月の綱ということらしいんです。で、ずっと行われていたんですけど、戦争が近づいてきて1935年、昭和10年ですけど、その時からもうこれ途絶えていたわけですね。そして復帰の前年、復帰が72年ですから1971年に那覇市が市制50周年を記念して、さらにあと一つは、開催、綱引きの開催日をこの10月10日にしようと、まあ、これはあの体育の日で休みということだけではなくてですね、那覇がもう何もなくなった、焼け野原になくなった、その全く何もない那覇から那覇市が復活したということを記念して、この日にしようということにしたわけです。だから大綱引きは那覇市復活のお祝いなんですね。じゃあその十字空襲っていうのはいつだろうかということなんですけど、いつだったのかどうだったのかということなんですが、まあ、10月10日だから十字空襲というのに言ってるんですけど、1944年ですから、その翌年にアメリカ軍が沖縄に上陸して沖縄戦が本格的に始まるということなんです。で、その時十字空襲の時、あのアメリカ軍の海軍の大艦隊は密かに沖縄本島に接近をしてきましてですね、あの大飛行機部隊を飛ばすんですよ。で、当日の午前7時を皮切りに合計5回にわたってですね、あの大空襲が波状的に行われたということになっています。で、この大空襲で、あの軍事施設だけじゃなくて、市民も住宅も全部巻き添えにしてですね、あの、まあ、無差別爆撃、絨毯爆撃をやったわけなんですね。で、話によると第1波第2波の飛行機は主に、飛行場だとかですね、あの港、港湾地区、これを爆撃したらしいです。で、3、4号あたりはその中心地である那覇を中心に爆撃を加えていた。その結果、那覇市の建物の9割がもう燃え尽きてなくなったと、何にもなくなったと言われてるんですね。だからちょうど大綱引きをやる西町、東町とかあの辺り、小文字辺りは私も別で調べたことあるんですけど、住宅が1000軒あったらね、残ってるのが2、3軒と、まあ、ほとんどないというような状態までなったわけなんです。まあ、沖縄で11,500件ぐらいのうちが燃えまして、そのうちの11,000件は那覇市に集中していたと。で、襲ってきた米軍の飛行機は延べ1396機と言われています。まあ、668名の方が戦死をしたと。で、那覇市では約5万人の市民が焼き出されまして、住むところがなくなりましてですね、それから北部地区への疎開がその日の夜から始まったということになるわけなんですね。で、最初の攻撃はあの飛行場を狙ってやりましたんで、そのまでに、日本沖縄守備軍は沖縄にあちこち飛行場を作ってたわけですね。学生たちを学徒動員して、まあ、人力で飛行場を作ってたんですけど、これはもう一晩で破壊されました。で、那覇港だとか友成だとかあちこちにありました艦隊もほとんどこの時に撃沈されました。日本軍の戦果はほとんどなくてですね、あの米軍が被害に受けたのは21機だけ被害に受けたと。そして行方不明になった米軍の損害は20数名ということですから、もう圧倒的に米軍が有利な形で、那覇大空襲あるいは十字空襲が行われたということなんですね。で、じゃあこの那覇の十字空襲が日本の大空襲の始まりかというとそうではなくて、その前の3月にはもうすでにあの東京大空襲が起こっていまして、そこは沖縄よりはるかに大きい規模で、死傷者は8万から10万、26万戸の家が焼けたと、まあ、いうふうに言われています。これはサイパン島から飛んできたわけですね、 B29 が。で、沖縄の場合は沖縄の近海まで空母17隻を含むだいたい90隻ぐらい あの機動艦隊が来てですね、沖縄を襲ったということなんです。で、ここでじゃあなぜそれを気がつかなかったんだろうかという不思議な思いもするし、
その時に、沖縄守備軍日本軍は一体どうしてやったんだろうかなという疑問もあるんですけど、これ非常に、まあ、呆れる話があるんですね。まあ、その頃沖縄守備軍に対しましては米艦隊が沖縄に接近してるんだという情報があちこちから来てます。海軍については、佐世保に鎮守府というあの上部組織がありますので、まあ、そこから警戒指示も沖縄に来てるんですけど、沖縄守備軍の対応は非常にずさんでですね、あの警戒態勢を指示したりそれを取り消したりしたり、あるいは敵が襲来してきたときにやっぱり民間の人が最初に敵襲来だという連絡をするんですけど、何を言ってるかと、お前どこに根拠があってそんなことを言ってるんだということで全く相手にされなかったりとかですね、あるいはあの民間の人たちはあの実は日本軍はその頃に、机上演習といってあの机の上での地図の上の大演習を実施することになってましたので、これは遊軍機が演習のために来たんだということで大歓迎する人もまあ、多かったらしいんです。で、飛行機が近づいてくるとどんどん味方どころか爆弾を落としていったということなんですね。日本軍は先ほど言いましたけど、あの大規模な図上演習、あの実際の軍隊を動かす演習じゃなくてですね、図面の上での演習を予定していて、各地から宮古とか八重山とか伊江島とかいろんなところから司令官を全部那覇に集めていたんですね。でそれを10月10日から始めるという予定だったんです。その前日10月9日にはそういうことで軍幹部が那覇に全員集められまして会議、まあ、ホテルを借り切って大会議をやって、その後料亭に移って、まあ、明け方までの大宴会を広げていたということなんですね。要するにお酒飲んで酔っ払っていたわけなんですよ。そして、翌朝まだ二日酔いが覚めないうちにこのいきなり大空襲に不意打ちを打ったということ、不意打ちをまあ受けたということなんです。朝の9時から午後の3時頃にかけて先ほど言いましたように5回に分けて延べ1400機ぐらいの米軍が襲来をして、沖縄は沖縄の軍事施設とか那覇は徹底的にやられたわけです。那覇は一面の焼け野原、何もない状態になりました。まあ、なぜ那覇がそこまで狙われたかということは、あの翌年の上陸作戦も控えてましたので那覇を叩いておこうということと、一説によるとあの日本軍が弾薬庫をあちこち保管してまして、那覇を米軍が空襲しているうちにその弾薬庫に爆弾が当たってものすごい大爆発を起こしたわけですね。その結果米軍は那覇には、日本軍が弾薬庫をあちこち置いてあると那覇を徹底的にやるという指示も出たようなんです。でこの空襲の後で日本軍は全く抵抗もできなかったわけですね。迎えに飛び立った飛行機があったかというと、日本軍の記録を見るとあの1機だけ飛び立ったけどすぐ叩き落とされたというような状態、全く手も足も出ないんですけど、実は日本軍はですね、あの大本営に対しては相当の戦果を上げたということを報告しているんですよね。かなりの数の米軍基地を撃ち落としたと、これ嘘の報告なんですね。でさらにはこの十字空襲が終わった2日後ぐらいに台湾と沖縄の日本軍とがあの沖縄を襲ったあの米機動艦隊をですね、飛行機で追撃するというのがありまして、これ台湾沖海戦というふうに言ってるらしいんですけど、そこで、米軍の空母を十数隻を撃沈したと大戦果を発表するんですね。でそれは天皇陛下まで伝わって、天皇陛下から、台湾の日本軍とか沖縄の日本守備軍はよく頑張っているというお褒めの言葉で出るという事件があって、沖縄の日本軍には感謝状が届けられるんですけど、これが実は全くのデタラメだということは後で分かるんですよね。空母は十数隻撃沈したと言ってながら一隻も撃沈してない、軽い怪我を負わした程度なんですね。こういう嘘の報告がたくさんあってですね、しかも海軍は実態を分かっていたらしいんですよ。全く当てにならないデタラメの報告だと。ところがそれを伏せて陸軍には言わなかったらしいですね。で陸軍は本当に沖縄を襲った米軍大艦隊がほぼ全滅したというふうに思い込んでその後の作戦を続けたので、米艦隊が現れた時にはなんでどうだったんだと、何事だということになったという本当にもうアホらしい話があるぐらいなんです。
まあ、それぐらいあの緊迫した状態にありながら軍の情報管理は非常にずさんだったらしいんですよね。でこのずさんだったことがよくわかるのがあの当時の沖縄県知事泉主基さんという人で、この人はまあ内務省から任命を受けてくあの知事なんですけど、その人は、従事空襲に遭うとですね、すぐ一目散一人でこの普天間の中にある普天間宮の洞窟の中に隠れたと言われてですね、で夜のうちに県庁を沖縄県の中部中上事務所に移すと、今の普天間高校のある場所ですね、それに仮事務所を移すというふうな指令を出して、本人は普天間宮の洞窟の中に隠れて全然出てこなかったと。でそのため沖縄の県政はもう麻痺状態になって、避難民 の被害を受けた人たちを、まあ、助けるとかですね、疎開を指導するということがもう全くできない混乱状態に陥ったと言われているんですね。この泉知事はとても評判が悪くてですね、あの沖縄に着任していたのが1年半なんですけど、その間に、まあ、9回近く本土出張を繰り返していて、だいたい赴任期間の3分の1は沖縄にいなかったと言われているんです。で沖縄大空襲のあった年の12月には本土に行きまして、そこで、まあ、身内に偉い人が多かったんで、あの転勤運動を繰り返してですね、1月には沖縄に戻らないで次の赴任地香川県だったと思うんですけど、そこに転勤をしていったというような話がありまして、なんとひどい知事じゃないかということで評判が非常に悪いわけですね。でその頃沖縄の管会、まあ、県だとか警察だとかいろんなところの偉い人はあの本土出張だということで名目をつけてどんどん本土に逃げていったと、まあ、名誉ある本土師なんだというふうに新聞に悪口を書かれたということぐらいなんです。さてじゃあその頃の普天間はどうだったんだろうかで見てみますと、普天間は空襲被害をあまり受けてなかったらしいんです。でも那覇からですね、あの普天間に向けて避難民が続々避難してくるわけですね、まあ、あれの行列みたいにたくさんの避難民が来たということで、まあ、普天間宮神社とかあの宜野湾村役所とか婦人会あたりがあの炊き出しをやって人々に食事を出して、その人々は普天間を通ってやんばるの方に逃げ延びていったということらしいんです、まあ、これがあの従事空襲なんですね。だから那覇が全く何もなくなったと。でそこから復興して綱引きがあのもう一度行われるようになったと、まあ、平和の祈願を込めて綱引きが行われているんだということは知っていていただきたいなと思いますね。あとこの事件があったんで、あの学徒動員がかなり強硬に行われまして、その後であの対馬丸の事件のように学徒動員疎開の船が沈められるという事件も起きます。で沖縄の大勢の人たちがヤンバの方に逃げていって食料がない状態なんで、そこでも大変な苦しみが起きたということがあったということですね。はい、じゃ あ, あと一つ話を続けていきましょうね。まあ、東京オリンピックはちょっと飛ばしまして、沖縄にとっての英雄ですね、あの具志堅用高が、ジュニアフライ級世界チャンピオンになったのが1976年の10月10日、偶然にもこの従事空襲の日にですね、冠鷲とあのニックネームをつけました具志堅用高が最初 の, あの世界チャンピオンについたわけなんです。具志堅用高はその後13回連続チャンピオンになったわけなんですね。まあ、対戦相手が、ドミニカ共和国のホセ・グスマンという男なんです、ね、具志堅用高はなんと今自分で飼っている家の猫犬にこのグスマンという名前を付けているという話も聞いたことがあるんですけどね。で彼が世界チャンピオンになった時にあの沖縄の人たちはとってもびっくりしたというか嬉しかったわけですね。沖縄から世界チャンピオンに出ていったということが一つの誇り。それから具志堅用高があの共通口大和口が喋れないと言いますか、あのとても下手な共通語で、うちの大和口で喋るわけですね。まあ、それは沖縄の人から見るととってもヒヤヒヤドキドキということもあるんですけど、ありのままの沖縄連中がそのままの姿で出てきて世界チャンピオンとして喋っているということについて、まあ、沖縄の人はとっても大きな誇りを感じたということで、彼は沖縄の大英雄になっていくわけなんですね。さて
その具志堅用子が世界チャンピオンになってから41年後の今年の5月20日具志堅のまな弟子の比嘉大吾が、WBC 世界フライ級チャンピオンになりました。初めてですね、もう本当に長い間久しぶりです。沖縄からチャンピオンが生まれました。でその具志堅大吾がテレビインタビューでこう答えてますね。試合に勝ったら言おうと思っていたというセリフがあって、ワンも冠はしないんと、これは具志堅用子が言った言葉ですけど、私も俺も冠はしになるんだということを言って、具志堅用子は感動してリングの上で抱き合っていたというのが今年の出来事なんですね。とてもいい話ですね。で今月10月の22日にその比嘉大吾の第1回目 の、 防衛戦がありますので、ぜひ突破していただきたいなと思っております。はい、10月10日今日の出来事でした。懐かしい CM を聞いてみたいと思います。今聞いていただいたのはサントリーオールドの CM、夜が来る、あるいは人間皆兄弟と言ってるいう有名な CM ソングですね。 CM ソングの本当に名作だと思います。1974年頃のヒット作らしいです。我々の世代から聞くと非常に懐かしい歌です。そのサントリーの CM ソングであと一つ聞いてみました。はい、年配の方には懐かしい曲じゃないかなと思いますね。最初のは小林亜星の作曲のものですね。で後の方は作家だった野坂昭如さんが歌っている歌です。懐かしい歌です。はい、野坂昭如の声でしたね。はい、野坂昭如の最大のヒット曲わかりますか？マリリン・モンローのオリターンですか？わかんないです。もっとヒット人なんです。もっとヒット人もっと大ヒットしたんですよ。さ知らないんですけど、後からレコード聞いて、はい、マリリン・モンローのオリターンはそれですね、彼です。あと一つの大ヒット曲がなんとね、おもちゃのチャチャチャなんです。野坂昭如さんがですか？野坂昭如が作ってるんですよ。ほう、うん、意外な才能を持ってるって言いますか。まあ、野坂昭如さんは沖縄戦争漫画かな、戦争物語書いていて、はい、蛍の墓かとか沖縄戦のこともよく取り上げている方ですね。うーん、はい、いやーよく知らないんですけど、なんか歌が好きで野坂昭如さんの、あとなんかダニアースの宣伝とか出てました。いろいろね問題も起こして ね、ちょうど記者会見して、記者会見の中で喧嘩してるとか、はいはいはい、まあ、ちょっと変わった男でしたね。面白いなと思います。彼も沖縄によく来てましたね。あ、そうなんですね。へえ、はい、ではこのコーナー
おしまいでいいですか。はい、はい、では最後に答え合わせです。しはい、じゃあ今日のうちの秋、まあ、さっき聞いた宇宙戦艦ヤマトはイスカンダルに向けて2199年に出発しました。で、何を求めてイスカンダル、これ星の名前ですね、に行ったんでしょうか。ティーチ、マブヤストーン製造機。ターチ、マジムン軍団の本部。ミーチ、放射能掃除機。さて正解は言っていいんですかな。今日はあの手帳が当たるんですけど、皆さんいいですか、はい、もう答え言っていいんですかね、はい、ね、ツイキャスにはのの中のホタルさんがミーチの放射能除去、うん、あの除去装置で、あとキキマルさんはなんか答えを知ってるみたいだけど別に答えてはないですよねはい、いいですか、もう発表して、はい、はい、宇宙戦艦ヤマトが放送されたのが1974年だそうです。それであのサントリーであの夜が来るが歌われた頃なんですが、さて正解はですね、ミーチの放射能除去機です。んー、はい、なぜかってことなんですけど、2199年の地球はあの戦争がありましてね、核爆発もあちこちあって、海は蒸発して地球は赤ちゃけて放射能汚染で住めなくなってと、うん、で人類たちは地下に隠れて住んでたんですけど、もうそれではもう持たないということになって、放射能汚染で人類滅亡まであと1年となったらしいんですね。でその時にあるあの宇宙船が地球に行きまして、14万8000光年離れたところにあるイスカンダルにその放射能を除去する機械、放射能除去機、まあ、放射能掃除機ですね、これがあるんだということが分かりまして、宇宙戦艦ヤマトが作られて、このカシニア号に地球を救う使命を帯びてイスカンダルに飛び立つと、あと1年しか放射能汚染で地球を持たないという状況の中で宇宙戦艦ヤマトは旅立ったということなんです。まあ、今もですね、北朝鮮問題ということで、あちこちで放射能の問題、あるいは原爆の問題がたくさん出てますけど、仮にそういう事態が起こると、2199年の地球のように放射能汚染にまみれてしまう可能性があるんですよね。でその時にあのイスカンダルにあるような放射能除去機というのは残念ながら人間は持ってないということで、ちょっと怖い未来像の話がここにあるんだなということです。戦争を起こしたらいけません。この沖縄手帳にヤマトのこと書いてあるのは何ででしたっけ、うん、まあ、それはの共通している時代の出来事は一応取り上げてるわけですね。あ、はい、10月9日、10月9日、はい、でもありますし、まあ、10月2日にはスヌーピーの誕生日だとかありますし、あの全く沖縄だけで生活してるわけじゃなくて、はいはい、やっぱり世界の出来事、日本の出来事も共通してますので、うん、その共通している体験の中であの記憶に残っているであろうとか、あるいは忘れてはいけないものなども一応入れてあるわけなんです、うん、宇宙戦艦ヤマトは個人的なあの好き嫌い問題もあると思うんですけどねこれ宇宙戦艦ヤマトは何年に出たっておっしゃいましたっけ。2199年。あの漫画自体作られたのは1974年だったと思う。うーん、復帰の2年後あたりです、うんうん、で漫画になってテレビアニメになって映画化されてるということなんですね。うん、はい、で今日のクイズはあの何をイスカンダルに取りに行ったかと、で答えは放射能掃除機ということでした。ミーチ、はい、でもう今は放射能掃除機はありません。自分たちで考えるほかないんでしょうね。はい、野の中の銀の蛍さん、カリウシデービル、カリウシデービルツイキャスも一つ来てましてね、
米沢さん、こんにちは。熊本から聞いていますが、沖縄の言葉も難しいですねと来ております。うん、難しいですね。私たちもね、あのネイティブというわけじゃなくてね、うん、後から勉強してるので、うんうん、はい、一緒にいかがですか。それ勉強してみましょう、はい、では今日はこの辺で。はい、じゃあ今日はこの辺で。はい、では来週のテーマは何でしょうか。来週の10月17日は沖縄そばの日ですので、これにちなんだ話ですね。沖縄島豆腐との関係を今調べてますんで、ちょっと面白い話ができるかもしれません。はい、わかりました。ではこの番組へのメールもお待ちしております。メールアドレスは沖縄手帳@gmail.com です。ファックスは098-943-0094。また今日の放送は YouTube でもご覧いただきます。 FM ギノワン YouTube 沖縄手帳で検索してください。ツイキャスもありがとうございます。野の中の銀のホタルさん、ニフェデビル、クリシグブリーサビラ、はい、ご丁寧にありがとうございます、はいはい、それではお相手は、はい、発行人の前代デビル、編集アシスタントの与那覇潤とFM ギノワンゆきでした。トアンシェ、またウィッチェウガナビラ。沖縄手帳発行人の時間。この番組はマルマサ印刷と沖縄サービスの提供でお送りしました。ちょっとあの、まあ、言う人があれだったんで、ここで消したとき保存する。